香港でのミステリーエレベーターファンミーティングで衣装の故障が発生したにもかかわらず、さあ、ウヌの冷静さとプロフェッショナリズムがこの事件を思い出に残る瞬間に変え、圧倒的な肯定的なフィードバックを集め、彼のイメージを高めた。アストロノちゃん、ウヌは最近香港で開催された単独ファンミーティングにミステリーエレベーターでファンを感動させ、予期せぬ展開がイベントに思い出に残るタッチを加えた。パフォーマンスの興奮と熱狂の最中、ウヌはワードローブの故障に遭遇し、注意でスポットライトを盗んでしまいました。彼がステージで優雅にパフォーマンスをしていると、2つのボタンが外れる瞬間を選び、鋭い目を持つファンの注目を集めた。当初、ウヌは演技を続けながら誤ったボタンを固定しようとして、慎重に状況を修正しようとした。しかし、状況の必然性に直面してウヌは全体的な経験を損なうのを許すのではなく、その瞬間を受け入れることを選択しました。彼は見事なプロフェッショナリズムと冷静さを示し、予期せぬ出来事を演技にシームレスに組み込んだ。ウヌは慌てたり取り乱したりすることなく、徹底的にパフォーマンスに没頭し続けた。